御用水跡外園は、愛知県名古屋市北区にある公園。黒川の夫婦橋からさなげ橋までの砂岩、約1 6トルを整備して設けられたもので、漢文3年に、名古屋城のお堀の水源として改作された御用水にちなむ。御用水は2014年現在の森山区流泉寺の南にあった川村付近で庄内側から取水。その水を一旦屋田川に流入させて、 対岸の知事村から再び取水することで名古屋城まで運ばれたが13年後の遠方4年には復越で八田川の下をくぐるように改良されたこの水の一部は禁止用水として町の人々に使われ一部は堀川に放流されてその水源となった1877年に御用水と並行する形で改作された堀川の さなげ橋以北部分は既存の広行川を改修したさなげ橋から朝日橋までと合わせ担当した愛知県技師の黒川治むすなおにちなみ黒川と呼ばれるようになった黒川と並行していた御用水は戦後の水質の悪化などもあって1972年から埋め立てられたがその流域の一部が遊歩道を主体とした町園として整備され1974年に 解放された。筒子ハにプラタナスクスの木柳桜などが散策路に植えられ、沿路に用いられている霧石は、当時相次いで廃止されていた名古屋市電の路線式石が用いられている。近年では桜の名所として市民から親しまれている。2001年7月以降、庄内側からの導水が行われているが、 町園がある黒川は1998年9月から2001年8月まで、上井田連絡線工事の際に湧き出した地下水が放流されて、急速に水質が改善したことで地木を集めた。川もには大型の鯉や水鳥などを見ることができる。町園の散策路。ありがとうございます。